月7まで、5月6までは何それ。前足掛け。海行っとったんだで。海行ったんやで。そうなんかっていう顔してる。海行っとったんやで。海ってなんやねん。海やで。しその香りが、磯の香りが臭いんや。しそ。しそなんて一言も言っとらへん。磯の香りするかな。